とキャラクターさんの時間もあってイベントの時間があるのでちょっと短い時間なんですが、はい、2人でやろうと思うんですが、ね、ちょっとね今日は何をやりましょうかね、はい、1曲目なんですが、はい、早速なんですがちょっとね短い時間で喋るんですが、この間ですねこの実は、うん、福知山に来る前にですね、はい、あのゴーヤ先生ファミリーから、はい、あのあるとあるご依頼を受けましてですね、はい、あのツナトーストとピザトースト、ピザトーストとツナトーストの歌を書いてきてくれないかという依頼を受けまして、あの理由を話すと少し長くなるんですが、これ長くなるんですよね。そうです。簡単に言うと、ゴーヤ先生がひどいことをしたと思ってください。あのそういう感じのちょっと話があってですね、この詳しい話をするとちょっと時間が伸びてしまうので、そうですね、あの他のイベントの時とか、明日も僕ら実は出ることが決まっているので、はいはい、そのエピソードなんか明日ちょっと話しながらやろうと思うんですが、そうですね、はい、早速なんですが、2人とも、ピザトーストとツナトーストという歌をそれぞれ書いてきたの で、 そ、 うですそれをちょっと2人で、はい、それぞれの曲を披露したいと思います。はい、いいですかね。大丈夫でしょうか。はい、じゃあ、まあ、そのエピソードなんでね、僕の曲は1番がゴーヤーママの、まあはい、語り口調で、はい、2番がゴーヤー先生、ゴーヤー先生、まあ、3番がチビゴーヤーというね、流れになっておりますので、なんとなくこのエピソードの内容がわかるかなと。確かにあの歌曲はわかりますね、思っております。一発聞いてください、ピザトーストとツナトースト。ちょっと寒くなってきたから手を叩くといいね。しかし心を込めて作ったのにどうして食べてくれないの。私の作ったピザトーストおいしいおいしいピザトースト。そんなにツナがいいのなら自分で作ればいいじゃない。わがまま言ってるパパなんか作ってやらない、もう知らない。いいんだもん、ツナトーストが食べたいよ。おいしいおいしいピザトーストと絶品なんだ知ってるよ。それが食べたいだけなのに、なんでそんなに怒るんだ。作ってくれないママなんか変えてあげない、もう知らない。作ればいいし、ピザトーストツナトースト、ママはそんなに怒らないでよ。ピザトーストツナトースト、子供の意見も言わせてよ。チビゴヤ風です。私はハンバーグが食べたい。寒くなってきたら全然しょ、これに変えよう。ありがとう。席後ろ、ピザトースト歌いそう。ツナトーストピザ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 ツナツナツナピザツナピザツナツナツナピザトーストツナトーストピザツナピザツナピザツナツナピザトーストツナステキザトーストピザツナピザツナツナツナ。喧嘩するほど仲がいいということで、頑張れそう。センキュー。はい、
以上の以上で、私のピザトーストとツナトーストという曲を聴いていただきましたけれども、このエピソードをもとにですね、神崎くんも同じタイトルで曲を作っている。はい、そうなんです。はい、で、今日この曲がね、CD になりまして、はい、なんと今日発売していると。そうなんですよ。ね、ありがとうございます。一昨日福島に届いたばっかり。一昨日届いたばっかりで、まだちょっと出来たてほやほやなんですよね。僕たちもまだ中を開けてない。そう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 。ね、これ限定100枚でしたっけ？限定100枚です。限定100枚。はい。ね、ぜひとも今日と明日売っておりますので。あ、持ってんの？今そう、裏に実は持っていて、うん、そうなんです。僕たちこれを売って帰らないと東京まで帰れないということで。そうです。僕たちの交通費がこれ。そうなんですよ、本当に。もしかしたら帰り、これが売れなかったら名古屋までしか帰れなくなってしまうので、そうするとちょっとこれからの支障し来たしてしまうので、ぜひぜひ1枚1000円なんで、この後後ろでね、僕らもいますんで買っていただけたらなと思ってます。紹介します、タコマコト。紹介した、しゃべる直前に後ろにしゃべる直前ですはい、神崎貴弘、ありがとうございます。ありがとう。僕の曲も、ピザトーストとツナトーストという曲です。ちょっと噛みましたけど、まあ簡単に言うと、さっきタコさんもこうね言ってたんですけど、なんだろう、ピザトーストを食べたいって言ったのに、なんで次の日ツナトーストを食い上がるんだという話なんですよ。タコさんのはロックに行ってもらう、口塞がない言ってほしくないみたいなので、僕はですね、完全ママゴーヤというか、いつもこうね、朝ごはんとか作るの大変だけど、ママとかお母さんとか大変頑張ってますよっていう、そんなメロディーになってますんで、本当普段はね楽しんでますかとか言うんですが、この曲はね全く盛り上がるところがありませんなので、ちゃんと手拍子は統一して、こういう手拍子があるとすごく嬉しいです。子供たちももしよかったら、僕のタンバリンに合わせてね。あ、そうですね、よろしくお願いします。子供たちはね、あと20年ぐらいしたら分かると思うんで聞いてください テレビの前、あなた見てた、美味しそうなピザのトーストメモリ記した、明日の朝食にできるならばお望み通り作ってあげる、きっと気づいてはくれないだろうな、私の愛情なのに。ありがとう。この状況は多分きっと私が耐えるとこ分かってはいるけど、たまに辛くなるのよ、そんな時決まっていつもありがとう、ゆっくり深呼吸、家好きでやってるの、ありがとう、ただいま、おかえり、ごめんね、おやすみ、ありがとう、そりゃいろいろ喧嘩だってするよね、ありがとう。それでも嫌いになれない、ありがとう。日常が私を待っている、傷つくこと、傷つけること、与えるもの、与えられるもの、嘘つかれてもわがまま言っても、結局タコが落ちたよ、君が好き、テレビの前、あなた見てた、美味しそうなピザのトーストメモリ記した、明日の朝何食べる、どうもありがとう。ピザトーストとツナトーストでした。ぜひ僕らをね東京まで返してほしいので、ぜひぜひ1000円払って買っていただけたらなと思います。どうもありがとうございます。よろしくお願いします。ね、決して僕たちデュオユニットじゃないんですよね、そうですよ、別なんですけど、もし2人ともデュオ組んでたら温度差ありすぎでしょ、これちょっと
まさかこんな面白い格好してくると思うからちょっとびっくりしましたよ俺。いや今日ほらね、普段白なんですけど。そうですよね。ね、緑を買いました。そうそう。そんなの一体どこで売ってるんですか。まあ某アマゾン。某アマゾンで。そんなわけでなんと次の曲で僕らのステージ次で最後の曲になります。まあしょうがないでしょ。明日もあるし、明日も来れるかだ。ありがとうね、明日残念ながら来れないよって方、また会おう。ありがとう、また会おうね。また会おう。残念だ。今日ね、実は行きたいけど行けないっていう人もね、僕ら都内でやってるからたくさんいたんですよ。今日その人に会う方いたら、2人がよろしく言ってたって言っといてください。ちょっと、わけわかんない、ちょっと着地点になっちゃうんだけど。最後の曲は、僕ら二人の曲ではなくてですね、もう一人ご当地キャラの歌を歌ってる石田洋介さんという方がいて、はいはい、その方の作った曲でゴーヤ先生が振り付けを考えた曲があるんですよ。だから最後はキャラクターさんも大丈夫、さくらちゃんもうやる気、俺のこと嫌いかな、大丈夫かな。上に上がってきますか。上がれる、上げない、抜いて大丈夫です。みんな上がってきな、みんなキャラクターさん上がってきな。もうダイアナさんのさ、情報量がすごすぎてみんなね。どうぞどうぞ。驚っかっていうぐらいだからお願いします。わかんないわかんない、ダイアナさんわかんないって。さあみんなどうぞどうぞ。キャラさん気をつけてね。子供たちも声聞かせてほしいな。子供たち今日楽しんでますか。イエーイって。子供たち楽しんでますか。はいはいはい、もうあとこれも20年ぐらいしたら分かるようになるからね。大人のみんな楽しんでますか。素晴らしいですね。ね、子供たちもいつかに分かるようになるよ、本当ね。キャラのみんな楽しんでますか。はい、うん、朝早くてね、へばってるキャラもいるね、何人かね。うん、20年後になったら分かるって。オッケーかな。ニャジはもう寒そうだもんね。俺スタッフさんかと思ったもん一瞬。うん、じゃあ行きましょうか。最後の曲は二人でゴーヤ先生真ん中にして踊ってください。ね、振り付けやったんだもんね。振り付け先生、あなたが振り付けしてくれたんですよ。そうそうそう、今振り付け先生って言っちゃったけど間違えた。ゴーヤ先生が振り付けしてくれたの。ちびゴーヤもね、踊れる？踊れそうだよね。いいかな。ママゴヤも大丈夫？いけそう。お願いします。オッケー。はい。じゃあ行きましょうか。お願いします。キャラキャラディスコ。歌えそうかな？カモン。ふうふう。ギターがうまい。ふうふう。ステージが揺れる。僕はいつも人混みの中で。探している君のこと、今ここでしか会えないから、君に触りたい、触ってほしい。いつの間にか君はフロアの向こう、その手が遠い。これは今なんだ。もっと近くに来て君と話したい。歌える人いきますよ。カモン。キャラキャラディスコ、おいで。キャラキャラディスコオナイロン。騒がしいディスコ、おいで。キャラキャラディスコシャリーダンス。もう一度その笑顔せてカラさんに大きな拍手を。カモン。ふわふわ素敵。タコさん、君と過ごしたあの時間を、夜中にふっと思い出す。話したね。知りたい、僕は知ってほしい。いつの間にか声は聞こえない、なんか違う。
違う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 、もっと近くに来て君と話したい。もう踊るよ。キャラキャラディスコ、おいで。キャラキャラディスコ、オナイロン。騒がしいディスコ、おいで。キャラキャラディスコ、シャリーダンス。もう一度その笑顔見せて。ありがとうございます。ありがとう。今日のホストです、ゴーヤ先生、ゴーヤファミリーです。大きな拍手。オッケーですか。この後寒いからね、あの風邪ひいちゃうと明日も会えなくなっちゃうんで、明日も僕はもう寒くて風邪ひきそうです。もう上を着たい。ありがとうございます。こちらからは以上でございます。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。じゃあ患者そのまま寒いだろうから、はい、キャラさんたちがギュって近寄ってきてホカホカになるところ、はい、はい、皆さんでお写真撮りたいと思います。みんなギュッと真ん中に集まってきてください。はい、ギュッと近寄ってくださいよ。みずちゃんとどこちゃんはね、はい、くっついて、はい、みついでくんも真ん中の方、あ、みついでくんも近寄りましょうか。はい、ギュッとくっついてください。 あったかいな、はい、あの小山ママの近くに。あったかいとはまたちょっと別な感情が生まれてくるよね、うん、かわいいでしょ。さあ、こっち側は、はい、みけちゃん側空いてます。こっち側ね、はい、あと下の子たちでぎゅうぎゅうの子はいるかな。大丈夫かな。ゆっくりちゃん入る、みんな写真大丈夫かな。ふにゃ前来ようか。大丈夫、ふにゃ前ね、うん、ふにゃこたのところから、はい、こたのところに顔出します。さあ、みんなちゃんとお顔見えてるかな。キャナさん、みんな見えてますか。みんなが大丈夫。あ、驚くかな、二人も。はい、では行きたいと思います。正面を向いていきますよ。はい、ポーズ、5、4、3、2、1、0。では今度はみんな自分の手で左手側、左手ですよ、みんな左、タコさん側ね、左手側です、はい、行きますよ。右左逆ですよ、はい、絶対いるよね。いきますよ。はい、ポーズ、5、4、3、2、1、0。では反対側行きましょう。はい、反対行きましょう。はい、すごいね、小太郎のところね、ほとんど緑。いきますよ。はい、ポーズ、5、4、3、2、1、0。ありがとうございます。以上をもちまして、本日の福知山お城祭り全国ご当地キャラクター大集合ステージを終了させていただきます。本日本当にたくさんのキャラさん来てくれてどうもありがとうございます、はい、そして、お越しいただきましたお客様方も本当にありがとうございました。明日もまたこれにた
してたくさんのね、まだまだたくさんのご当地キャラさん、明日も新しいキャラさん来てくれますので、ぜひ皆さん明日も遊びに来ていただきたいと思います。ではみんなで今日来てくれたお友達お客様皆さんにありがとうのご挨拶をしたいと思います、はい、あ、その前にゴーヤ先生から一言をいただきたいんですが、ゴーヤ先生座ってるけど大丈夫ですか。ゴーヤ先生そういうの苦手にしてるタイプじゃないの。最後さようならそんなんかさようならって言ってこんなに受け取れるのゴーヤ先生ぐらいだよ。さすがだよね。一言だってはい、では皆さん気をつけ。はい、本日皆さん遊びに来てくれて、せーの、ありがとうございました。ぜひまた明日も遊びに来てください。ありがとうございました。はい、それではキャラのみんな撤収します。道を開けてあげてくださいね。キャラさんたち通りますので道を開けてあげてください。キャラさんちょっとね長時間出てますんで開けてあげてください。通路を開けてあげてください。そしてできるだけスムーズにお家帰れるようにしてあげてください。ご協力よろしく。驚くかとダイアナありがとうね。無理やりあのダンス踊ってって言ってごめんねありがとうございました。かんちゃんもどうもありがとう。ありがとうございました、はい、ありがとうございました。タコさんも片付けてるけどありがとうございました。キャラさん通してあげましょう。キャラさん行きます。キャラが通りますので、キャラさんの道開けてあげてください。キャラさんの道、そしてもうすでに、道路は通行規制解除となっておりますので、車道は歩かないようにご協力お願いいたします。皆様お帰りの際は歩道をお歩きいただきますようご協力お願い申し上げます。小さなお子様が道路などに飛び出したりしませんよう、保護者の方々の温かいご理解とご協力よろしくお願いいたします。そしてまた明日お会いいたしましょう。本日はご来場誠にありがとうございました。みっちゃん疲れ、はい、はい、ご来場の皆様、以上をもちましてお城祭り第1日目の全てのステージプログラムが終了いたしました。今日1日楽しんでいただけましたでしょうか。